第3章。宇宙船と重力。地球人が大気圏外への旅行を計画するとき、昔の船乗りが抱えていた問題と、多くの点で比較できる諸問題にある程度直面する。ちょうど海洋に海流があるのと同じように、宇宙にも一定の自然の道があるからである。地球のパイロットたちは、ある高度を飛びながら、我々の惑星の上空に宇宙の川を発見している。これは偶然に突き止められたのであるが、それ以来、航空雑誌などに多数の記事となって載せられている。科学者や飛行士たちは、海洋の海流に例えられる、大気圏内を動いている様々なタイプの気流に気づいている。惑星間や太陽系間など宇宙にも、あまねく同じような状態があることがいつかわかるだろう。他の惑星の住民は、自分たちの惑星を取り巻いている大気の中のこのような状態を研究したために、最初の宇宙船を開発して大気圏外へ飛び出ることができたのである。その時以来、彼らにとって宇宙というものは、ちょうど地球の航空機が地球上をあちこちと飛び回るのと同じくらいに安全で簡単なものとなってきた。もし大気圏外に飛び出て安全に帰還しようとするのなら、重い燃料を積み込んで船体に負担をかけるのは無理なことで、それよりも推進力として大自然のエネルギーの利用法を学ぶ必要があることに彼らはすぐ気づいた。それでこの線に沿って彼らの科学者は研究し、ついに成功したのである。楕円磁場は太陽系のバランス。別な惑星の宇宙船の磁気推進力をもっと明確に理解するためには、地球磁気や各惑星や太陽を取り巻いている磁気の勢力範囲などをまず考えねばならない。地球の磁場は、池の中へ小石を落とすことによって起こる一連の丸い波紋、複数に例えることができる。この丸い波紋は、小石の落とされた中心点から外側へ動いてゆく。そして、大きさは広がってゆくが、動くにつれて力は弱まってくる。ところで、2個の小石を数フィートの間隔を置いて、同時に池の中へ落とすと、2通りの丸い波が作られて、各中心点から外側へ広がりながら動いてゆく。すると、両方の波の先端が出会うところで、2つの中心点の間に伸びる1つの干渉模様が作られる。この干渉模様は、広がった楕円形となり、小石の落とされた2つの中心点が、その楕円の各先端に位置することになる。両方の波の先端は、中心点から外側へ進むにつれて力が弱まるけれども、干渉模様は、両方の力の一部分を結びつけて、第三の力を生み出しており、波が活動し続ける限り、この第三の力は、二つの中心点の間にいつまでも残るのである。太陽、各惑星、または衛星から空間に及ぼしている磁場の影響範囲の間にも同じ関係が存在する。こうした磁気の波の先端が他の天球からやってくるにつれて、それらも一般的な広がる楕円形となる。各惑星、または太陽の磁場は空間へ進行するにつれて、その強さは弱まるけれども、このようにして、磁気の波の干渉によって天体間に生み出された楕円磁場が、天体間にいつまでも変わらぬ強さを持った磁場を保っているのである。一惑星の磁場は、電他から遠くへ流れてゆくにつれて、次第に弱まる直流に似ているけれども、二つの惑星によって生み出される楕円磁場は、遠方まで送ることのできる交流に例えてよいだろう。太陽から惑星、惑星から惑星へ伸びているこれらの交流楕円磁場は、太陽系のバランスを保っている目に見えない鎖である。それは、さらに太陽系同士を結び、さらに銀河系同士をも結んでいるのである。それは、また、超小型太陽系である原子の極微の磁場の間にも存在する。地球に影響を与えている各楕円磁場の長軸の先端の部分は、北緯58度から南緯58度にわたっている。各楕円磁場の軸は、
磁極の軸に対して直角をなしており、地球の磁気赤道に一致する。円盤や母線はどのようにして作動するのか。惑星間の磁気の川は、その流れの方向を絶えず交互に変えており、惑星間に往復の磁気パルスを起こしている。この往復パルスの片道を利用して、宇宙船は一方向へ進行するのである。例えば、もし宇宙船が惑星を中心として外向きのパルスだけを利用するならば、それは惑星から離れて進行するが、内側向きのパルスを利用すれば、それは惑星の方へ進行する。また、もし宇宙船が磁気の往復パルスを両方向ともに同時に利用すれば、船体は空間に停止することができるのである。一惑星の重力場の中で宇宙船がどのようにして作動するのかを説明するためには、まず我々は地球軸と惑星の自転との関係に気づく必要がある。地球では多くの作家が反重力について書いており、科学研究の分野でも重力はどうにかして停止させることができるという考えが導入されている。しかし、これは効果的な考え方ではない。現在、他の惑星から地球へやってくる宇宙船群は、プログラビティック重力に従う原理に基づいて作動する。つまり、自然の力に逆らうことをしないで、それを利用するのである。これらの宇宙船群は、静電気の力で作動するので、船体が地磁気の力に逆らうのは無益となる。地球の地磁気だけでも、数十億ボルトのポテンシャルを帯びているのだ。惑星の引力は、その自転速度の遠心力と、静電気の求心力の間の自然のバランスなのである。遠心力は、惑星の表面から物体を飛び出させようとするけれども、静電気の引力は、物体が空間に飛び出るのを防いでいるのだ。もし、静電気の引力が存在しなかったら、我々は、遠心力によって空間に投げ出されないようにするために、木か岩にしっかりとしがみついていなければならないだろう。逆に、もし、静電気の力とその求心力のバランスを取るための遠心力が存在しなかったならば、我々は地面にへたばることになるだろう。私は、故アルバート・アインシュタイン博士が、その統一上理論で、このバランスの取れた不可分の関係について述べていると思う。しかし、私の考えは、この偉大な理論物理学者が達成したほどの深遠なものではない。地球人は、航空機やロケットなどで、引力に対して、ささやかな抵抗を試みてきた。しかし、今や、我々は、その引力を人類に利用することによって得られる便宜さを考えるべき時に直面している。ロケットは、引力よりも大きな圧縮された化学物質の推力によって前進する。地球人が現在計画しているイオンロケットは、そのエンジンからイオンを放出して、化学物質ロケットと全く同じように推力を得る。しかし、イオンロケットは、惑星の統一上内で有効的に作用することはできない。それは、大気圏外の疑似真空圏内で有効に働くだけである。空飛ぶ円盤すなわち重力に従った宇宙船は、それ自体の重力場を発生させて作動する。この重力場は、大体に球体をなして船体を取り巻いている。この重力場は、惑星の磁場と調和して共振するように、すなわち混ざるように調節されている。すると、この共振重力場が、船体を無重量にしてしまうのである。この無重量つまりバランスの取れた状態にあると、船体は、どこにいても、わずかな推力で動かすことができるのだ。地球のイオンロケットは、イオン化された分子の電気的な推力を働かせるように作られている。この推力たるや蝶のため息と言われるほどのわずかなものである。しかし、大気圏外においては、このイオンロケットも無重量になるだろう。なぜなら、それは惑星の引力とは無関係になるからだ。現在の説によると、
イオンの力のこの小さなため息でさえも、ついには、時速480万キロに達するほどのスピードでロケットを推進させることができるということになっている。ファンドグラーフ起電機が鍵。ところが、自家発生の重力に従った錠の中にあると、円盤は高速を超えるほどの速度で進行できるのだ。自然界の力複数を利用するので、その運動は自然の力複数の運動と同じになるのだ。宇宙船、円盤や母船外の発生器によって生み出される推進力は、地球の物理研究所などで用いられるファンドグラーフ静電気発生器で発生する力に例えることができる。空間に停止している円盤と同じような現象を表す。興味ある実験は、大きな電磁石の直立した鉄芯の周りに、アルミニウムの輪を置くことによって示される。加減抵抗器によってコントロールされたその電磁石の中に交流を流すことによってアルミニウム輪を空間に停止させることができるのだ。しかし円盤はアルミニウム輪の場合のように磁気の稼働によって浮き上がる代わりにそれ自体の共振状を生み出すのである。静電気の推力は小さなアルミニウム片をファンドグラーフ起電機の放電球の近くへ持っていけば証明される。この金属片は力学的な関係なしにその放電球の周りを回り始めるのだ。円盤が急に消滅する理由。円盤はしばしば光る物体と言われている。この状態は円盤が進行する空間中の微粒子が船体を取り巻いている共振周波数の場と接触するときに生じるのである。この場の中の呼吸が歩道から発散する熱波のように鈍く光る現象を生じさせ、そのために船体を生きて呼吸しているように見せるのである。この力は船体の周りの硬波を完全に屈折させることもできるので、船体が急に視界から消えるように見えることがあるけれども、実際には依然としてそこに存在しているのだ。ある人々が他人を信じさせようとして言っているように非物質化するのではない。この突然の消滅については別な説明の仕方がある。船体の磁場の強さが変えられるにつれて、イオン化もスペクトルの各彩りに変わってゆく。エネルギーを高めると磁場は強化されて、スペクトルの可視部分を通り過ぎるので、そのために船体は目に見えなくなる。これは厚い雲の層が飛行機を見えなくするのと同様である。強烈な共振磁場は宇宙人を船体からそらさせるための防壁として役立っている。と同時に、この磁場と大気または空間の間に混合状態が自動的に作られて、いかなる種類の摩擦も防ぐのである。船体の作動時におけるこの重力に従った性質のために、宇宙船の乗員は、どんなに激しい飛行や不快な大気状態の影響をも受けることはない。薬虫船体の持つ人工的な重力場が、内部の人間の人体細胞すべてを引っ張るので、高速で飛ぶ円盤が90度の急激なターンをしても、人間には全く影響はないという意味。光よりも速いスピードで進行するので、船体の磁場は高度な共振点に変えられ、船体は極限にまで達する。このために、船体には人力の操作の予備として作られた自動のロボット検波器と制御装置が取り付けてある。円盤は惑星と同じ原理で作られている。一般で信じられている説に反して、このような条件の下では、物質が純粋なエネルギーに変えられることはない。船体自体が発しているフォースフィールド、電磁場の中にある船体は、それ自体が持つ大気圏の中に存在して、宇宙の構成単位として運動している惑星に例えることができる。したがって、宇宙船、円盤や母船が加速して消えるように見えるのは、ただ極限に達したのであり、そのフォースフィールドは、可視光より速いスピードで振動しているのである。高周波になると、レーダー信号にとっても透明になることがある。多くの円盤写真で見られる穴現象は、磁気の窓によって生じるのである。
宇宙船の磁場の一小部分は中性化されているので、メッシやレーダーなどの観測を可能にする。時々、船体のフォースフィールドがかなり高い共振状態になる場合、この穴が必要になってくる。大抵の円盤に見られる3個の玉型着陸装置は、引っ込み式着陸装置と3点静電推進制御装置の両方を兼用している。母船になると、同じ制御目的のために、骨組みの中に組み込まれた一連の帯複数を利用する。地球のロケットを操縦するときに逆進ロケットを用いるように、円盤も電荷を調節することによって、その可変3点装置を用いるのである。惑星の電離層内で水平飛行をする場合は、円盤はその惑星の地磁気の力線に沿って進行する。急速にターンするには、玉の電荷を変えるのである。このようにして、宇宙船は宇宙空間の至るところにある渦流に導かれたり、それを利用したりする。宇宙船の運動の際における方向転換として、急速な90度ターンや、または、しばしば、円盤の活動だとされている突拍子もない運動などが目撃されることがある。宇宙船は潜水艦に似ている。地球の宇宙船関係技術者が考えねばならない一つの重要な要素は、推進装置の大部分を収容する質としてばかりでなく、安全目的のためにも必要な多重壁の構造である。最小限2枚の電荷を帯びた壁面がなければならない。外側の負けの電荷を帯びた壁は、船体の周囲に作り出された保護用フォースフィールドと直接に接触する。その性質そのものによって、この静電気のフォースフィールドは、船体の表面近くのあらゆる物質の微粒子をイオン化させ、そのフィールドの勢力範囲内に来る宇宙人に、負けの電荷を帯びさせる。用いられるパワーの量が大になればなるほど、このフィールドの勢力は遠くへ広がるのである。これに対応する正の電荷のフィールドが、内側の壁に帯びさせてあって、船内の中央の部分を中性化させている。さらに重要なのは、船体の壁管の装備された自動ろ過とエアーコンディショニング装置で、これにより、船内の空気を正常化し、あらゆる乗船者のために、温度や気圧を快適な状態に保つのである。実際には、他の惑星の現代の宇宙船と地球の潜水艦との間に、さほどの相違はない。潜水艦は、外部の圧力の低い水面上を走ったり、船体に対する圧力が高い深海へもぐったりするけれども、どんな深度でも、潜水艦は意のままに動き回ることが可能であって、乗員を傷つけたり不快にさせることはない。宇宙船にも、それと同じことが当てはまるのである。大気圏外では、船体に対する圧力は低いけれども、惑星の電離層内に突入して惑星に近づくと、圧力は激烈となる。しかし、宇宙船がどこにいようと、乗員を傷つけたり不快にさせることはなく、意のままに動き回ることができるのである。地球の潜水艦の航海士が海面下を流れている多くの海流をよく知っていなければならないのと同様に、宇宙船の航海士も、惑星とその電離層の間の磁気の流ればかりでなく、宇宙空間の磁気の流れも知っている必要がある。宇宙にあまねく存在する温度や磁気の流れは、絶えず、反復の形で変化する。我々が安全に宇宙旅行を行い、他の惑星群の隣人たちとの惑星間の関係を楽しもうとするのなら、旅の方向を決めるのに、この宇宙の通り道を利用する必要がある。そして、その通り道で発生しているエネルギーを推進力に変えねばならない。